お前うまそうに食うな。うん、懐かしの、うん、昔ながらのも、うんうんうん、間違いないやつ。うまい、うまい。普通に大沢ロックのピラフの味なんだけど、やっぱ赤い粉がなんか、赤い粉？やっぱ赤い粉なんだろうこれ。なんかすげえ癖になるスパイスというか。さあ、淡路ですよ、淡路。いいですね、淡路ですよ、風情あっていいよね。こちらですよ、来ましたね、はい、これなんて呼んだらいいのか、カフェ風車さん、風車さん、うん、どっちなんでしょうかね、まあ、ちょっと聞いてみます。いいですね、でもね、この看板が風情ある感じ、いいね、これいいよね、うん、じゃあ行きますか、はい、お邪魔します。すいません、お邪魔します。こんにちは、どうもどうも。あ、お父さん、すいません、すいません、お邪魔します。はじめまして、どうも。どうぞ。あ、こちらで、こちらでよろしくお願いします。どちらか、はい。淡路の商店街で54年喫茶店を営む風車。庶民的な値段設定で地元民に愛されるお店。おすすめはちなみに何になるんですかね。そのバージョンによっても全部違うんですけど、食事系であれば、まあ、はい、ピラフとかイタリアン、いい、ね、ちょっとお客さん曰くはなんかもう一度食べたくなる味だって言ってくれる。じゃあちょっとピラフ気になる、うん、じゃあこれいく。うん、ピラフとじゃあバゲティ。いや、喫茶店いいね、やっぱ喫茶店いいよ。純喫茶とやっぱいいね。喫茶店ででも本当に数々のお笑いコンビが結成したり解散したりしてるでしょうね。だし伝説のネタが生まれたり。いや、ミルクボーイさんだって、ね、そうね。ちょっとなんかこれを機にまたいろんな喫茶で行きたくなってきた。確かに。あ、うわ、うまそうだね。いや、ちょっとこれすげえいい匂いしますわ。これ何かかってんだろう。なんか上にこれが、だからもしかしてちょっと癖になる。ココイチの飛びからスパイスみたいなやつが。いや、うまっさ。うわっ、あ、うわー、喫茶店のナポリタンだ。ありがとうございます。うわー、うまっさー。早くない？早い、ものすごい早いね。提供スピードいかついな。ミックスジュースより先に出てくると思わなかった。だからそのミックスするよりも早く作れるんじゃない。早いなー。さあ、いただきます。うん、うまい、うまい、あ、うまい、うまい、安定感。うん、あ、でもこれ普通に大沢ロックのピラフの味なんだけど、やっぱ赤い粉がなんか、赤い粉？やっぱ赤い粉なんだろうこれ。なんかすげえ癖になるスパイスというか、なんか旨味を感じますね。聞いてみた方がいいんや。これちょっと何か秘密隠されてると思うな俺。めちゃくちゃ美味しいですか。美味しいですか、うん、ありがとうございます。めちゃくちゃ美味しいんですけど、そのおっしゃってたじゃないですか、まあ、その定番のピラフの味なんだけれども、ちょっとこう癖になるというか、うん、で僕このなんか上にかかってるこのなんか赤い粉、これはねパプリカって言うんですよ。パプリカ、パプリカ、ピーマンのような赤いのありますけど、はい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 、あれを粉にスプーン混ぜにしたようなもので。パプリカ、はい、パプリカ、なんかスパイスを感じたんだけど、ね、なんかスパイシーなみたいな。これ味はないんですよ。味ない、味ないです。味ない、飾り、飾りですね。そんなことない。いやいや、味ない。この赤い粉が絶対。結局さ、喫茶店のナポリタンでめちゃくちゃ美味しいよね。お前うまそうに食うな。熱々なのが分かるよ。うん、懐かしの、うん、昔ながらの、うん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 、間違いないやつ。もうザ・ナポリタン、ザ・ナポリタン、あー、いいじゃない。もうみんなが頭に思い浮かべてるナポリタン。うまい、うまいね。ちょっとミックスジュースを。割と美味しいと思いますよ。うわ、うまっ。ちょっと違った感じでしょ。うん、冷たくて、なんかシャーベット状というか、そうですね、ちょっとフローズン系の、フローズン、かき氷をちょっと入れてね。なるほど、おいしい。これだけ飲みに来る人とかもいるんじゃないですか。ありますね、ね、これ何が入ってるんですか。みかん、オート、パイナップル、リンゴ、バナナ。いや、フルーツとしてはそれだけですね。あんまミックスジュースって東京で、うん、喫茶店でミックスジュース置いてる店なんてあんまないような気がしますよね。ないかも。あのね、はい、ちょっと手間かかるんですねこれ。あ、で寝かすとすぐ傷んでしまうので、履けるとこでないとちょっと置かないと思います。
うん、ここのお店ってどんくらいやってるんでしょ。1968年から、長い、約54年ですか。この辺って結構喫茶店多いですよね。昔はもっとあったんですけどね。あ、まあそうですか、でも大体3、4年、5年で皆さん辞められる方多いですね。あ、そっか、やっぱ長く続けていくのって結構大変なもんですか。こうやはり地元密着型で、やはりお年寄り高齢者の方も多いので、値段が張るともうまず出ないんですよ、この地域というのは。だから東京なんかと比べると価格設定全然違うと思うんですけど。確かにね、モーニングサービスっていうのもああいう状態じゃ、そうですね、そういう設定で400円で、ついこの間まで380円でやってたんですよね。トーストとサラダとゆで卵がついて400円、ありがたいね、これは。でコーヒーついて、コーヒーついてね、500円でワンコインでお釣りが来るって、うん、そうですね、はい、それなのに500円玉不足してんですね。そうですね。確かに言われて食べたらこの赤い粉は何の味もしないわ。確かにね。、はい、何の味もしないですね。ここからは喫茶店の落ち着いた雰囲気の中で土佐兄弟自身の話を聞いていきます。兄弟ね、はいはい、将来はどうなってたいとか。将来、難しいね。僕ら2年前ぐらいまで全く本当仕事なかったんですよ。もうライブ出て、それちょっとした番組の前説読んでもらったりとか。でもこの1年とか2年でもうガラリとやっぱり変わったんで、本当に将来っていうか、もう本当こう1、2年後何が起こってるか分かんないっていう感じなので。ただでも今なんか僕らありがたいことにラジオとテレビでこうちょっとこう自分らのこう冠がついてる番組やらせてもらってるんで、それをこうもうより長く、でまあいい時間でとか、もうその番組を大きくしていくっていうのが第一かなっていうふうに思うのと、やっぱあとはまあお兄ちゃんがちょっとねもう諦めちゃった夢があるんで、まあやっぱ一般の方と結婚されましたよね。まあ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 そうね。ちょっと僕は芸能人の結婚、すごい宣言してるね、ここで。夢がやっぱね。せっかくこの世界入ったからだよね、やっぱり。あんまこういうインタビューなんか将来どうなりたいですかね、芸能人と結婚しますってあんまないパターンだけど。ね、ちなみにじゃあ誰と結婚したいかみたいなのがあんの？まあ、2人います。いやもうその時点で不誠実だよ、お前。2人いる時点で。2人いまして。ちなみに、中条あやみと、カホ。このやっぱり二軸で、二軸の時点でもう軸がブレブレなの。この二軸を走らせて、これ見てたら中条あやみさん、カホさん、ダイレクトメッセージお待ちしてます。そんな告白ねえよ。普通先に中条さんも常に言ってますけど、1は、いやこれね本当に難しいところなんですよ。ただ前回のドラマでちょっと中条あやみがちょっとだけ鼻差ですよ。お前がランク付けすんな。出ましたね。何様だてめえ。やめろ、すぐに捨てろその考え。真面目な答え書いてきましたね。なんかね、そういうもんでしょ。冠番組おかげさまでね、持たしてます。そりゃそうだろう。それを長く続けたいです、ね、いいだろう。雑誌のインタビューだと思ってる。いや別に どのインタビューも俺は一緒のブレないマインドを持ってるんだ。俳優みたいなトーンでね。いやおかげさまでね、テレビとラジオでね、冠のやらせていただいてまして、それは1年でも長く。それ俺がなんか言ったらさ、誰が言ってんだよ、誰が言ってんだよ。鬼真面目に。いやもう純喫茶が俺は純喫茶だよ。居酒屋のノリで喫茶店来るやつ。いらっしゃいませ。あ、すいません、あの19時半から予約してた土佐です。あ、ご予約すか。はい、一人で。あ、喫茶店ですけど、はい、はいはい、あ、はい、行けます。あ、いや、はい、予約一応、あのコーヒー以外で飲み放題って行けますか。いや、飲み放題とかっていうのはプラス500円でコーヒーも入れるみたいなのできます。あ、別にその生になるとかっていうのはないっす。あ、本当ですか、はい、あれ、なんかコースってどんなのありましたっけ。コース、なんか食べログかなんかみたいな、鍋と、なんか、あ、本当うちっすか、それ。はい、って見ましたけどね。喫茶店、喫茶店、書いてました、書いてました。あ、本当ですか、はい、ラストオーダーって90分からですか。いや、ラストオーダーとかっていう概念あんまない。そのタイミングで頼んだ場合ってもう時間外になっちゃいます。したらどうする、180分の方がいいかな。ちょっと一回聞いてきますわ、感じに。